電子レンジは体に悪い？知らんかな知らんかなって感じですけど、私の中ではちょっとした持論があります。電子レンジも例えばスマホとかの電波も皆さんは便利に使わせていただいてますよね。あともう一つは、この世の中に存在するものに悪を見るのをやめようよという考えがあったりします。もちろん常識と自分の中の分別は必要だと思うんですね。って電子レンジ温めながらそこに枕置いて寝ませんし、私もね。なんだけど便利さを否定する、便利で発明されたものを否定するという考えこそが何かを生んでるような感じしませんか？